皆さんは沖縄ヤクザと聞いてどんなイメージを抱くだろうか。漠然とやばい奴らと思う人も多いだろうが、果たして実際はどうなのか気になるところだ。今回は沖縄県に唯一存在するヤクザ極竜会について触れていきたいと思う。現在沖縄県内の暴力団構成員はおよそ300名から400名ほどと言われており、他組織の解散を経て今では極竜会のみとなっている。そして極竜会の事務所は那覇市や沖縄市を中心に点在していると言われている。また沖縄ヤクザは本土のヤクザと大きく異なる点が多々あり、特徴的な組織でもあるのだ。まず沖縄ヤクザが誕生したのは戦後からで、本土のヤクザと比べるとその歴史は浅い。また本土のヤクザは任侠を大切にし、厳しい上下関係を作りピラミッド型で活動する一方で、沖縄ヤクザは上下関係があまりなく、兄弟のような関係性を持ちつながっているという。そのためか沖縄ヤクザは組織力が弱く、利害や感情のもつれが多い。そしてそこから喧嘩や抗争に発展してしまうという一面を持っているようだ。あの野郎絶対潰してやる。これはまた一悶着ありそうだな。よし、武器をかき集めろ。近々でかい揉め事が起きるぞ。沖縄ヤクザが抗争事件を起こしても誰も仲裁に入ることはできない。それは絶対的な親分を持っていないからだ。一度抗争が起きると極限まで争いが続いてしまう傾向にあり、近くに米軍基地があることから武装化しやすく、本土よりも強力な武器を使っていた。では沖縄ヤクザが誕生してから現在の極竜会ができるまでの歴史について触れていこう。うひょー、大量の物資が眠ってるぞ。宝の山だな。米軍に見つかる前に早く持ち出してさっさとトンズラこくぞ。この武器全部売ったら俺たち金持ちになれるんじゃねえか。だろうな。沖縄はアメリカに独占されて、住民は肩身の狭い思いしかしてね。こうなれば犯罪だろうが何だろうがやってやるよ。かつて沖縄には任侠道の伝統はなく、本土に見られる幕府や敵屋といったものが存在していなかった。また社会からドロップアウトした者は本土や海外に移民し、暴力団を生み出す土壌そのものがなかったという。そんな沖縄にヤクザが誕生したのは戦後間もない頃だ。沖縄戦終結後、しばらくの間アメリカ軍に占領され、生活基盤を失った住民はアメリカに経済的に頼るような生活が続いていた。そのような状況の中、戦火アギャーという行為が横行。戦火アギャーとは、米軍基地から物資を盗み出し、それらを売りさばくことで利益を得ることである。またそのような行為を行う者をアシバーと呼び、彼らのようなゴロツキが数多く登場した。アシバーは本土や台湾との密貿易を盛んに行い、これにより巨万の富を得る者もいたそうだ。こうした犯罪者が集団化したのが沖縄ヤクザの起源である。そして米軍兵が市民に対してやりたい放題していたということもあり、その用心棒としてヤクザの道を選んだ者もいたという。1952年頃になると、那覇市を拠点とする那覇派と沖縄市を拠点とするコザ派が形成され始めた。また何か困ったことがあったらいつでも言ってくれ。ありがたい。沖縄は治安が悪くなってしまった。那覇派の人がいるおかげで俺たちは随分と安心して生活が送れているよ。那覇派は元用心棒が多く、又吉正規という男がリーダーを務めた。空手道場の門下生が主体となり、生活のために用心棒業を手掛けたのが起源である。頼みがあるんだが、うちの店の用心棒をしてくれないか。わかった。 A サインの認定の店だったよな。ああそうだ、アメリカ兵が金も払わずに飲み食いしていくもんだから本当に参ってるんだよ。他の店もそうらしい。随分とでかい顔をしていると聞いている。俺たちに任せろ。一方コザ派は戦火アギアから身を起こし、
特殊飲食店街の A 社員、本土復帰前の沖縄において米軍公認の飲食店、風俗店に与えられた営業許可証の用心棒をしのぎとして手掛けるようになった。小座派のリーダーは喜舎場長信が務める。当時、料金を踏み倒したり暴力を振るうアメリカ兵が多かった。彼らは女性やお店をアメリカ兵から守るべく実力で阻止する代わりにお金を徴収していたという。那覇派と小座派はそれぞれのしのぎを削る中、1961年になると特殊飲食店街の利権をめぐって対立。その後、組員同士の抗争に発展し、銃撃戦が繰り広げられるまでにエスカレートしていった。1962年には、那覇派のリーダーが小座に銃撃され死亡。さすがの琉球警察も見逃すことができず、治安の悪化を防ぐため、一斉捜索に乗り出し、両団体の組員100名以上を大量検挙。両組織の激化した抗争は、警察によって強制的に鎮静される。その後、何件もの裁判で出費を抱え、経済的に大打撃を受けた両組織では、不満がたまり、内部分裂が始まった。もう我慢ならねえ。俺ももううんざりだよ。新しい組織を作るつもりだ。お前、俺についてこないか？新しい組織か。あ、いいな。那覇派は、那覇派と普天間派に、小座派は、合わせ派とヤンバル派に分裂。4団体はその後も争いを続け、幾度となく抗争が勃発した。しかし2年後には4団体合わせて482名が警察によって検挙され、抗争は終結する。その際、600点以上もの武器が押収されたという。本土のヤクザが沖縄に進出するっていう噂を聞いたか？もちろん聞いたさ。まさか沖縄にまで進出してくるとはな。そこでだ。これまで俺たちは何度も対立してきた。だがこんな状況で争っていては本土のヤクザに飲み込まれちまう。ここは一つ手を組まないか？那覇派はそう言うだろうと思ってたよ。もちろんだ。異論はない。沖縄を本土のヤクザに渡すわけにはいかない。これからは一つの組織としてこの非常事態を阻止しよう。これまで因縁関係にあった両組織だったが、山口組をはじめとする本土ヤクザが沖縄に進出しようと動き始めたため、それを阻止しようと一つの組織となる。その時にできたのが後に極竜会となる沖縄連合極竜会を結成。しかし山口組は当時すでに沖縄に本部を置いていた東和友愛事業組合という暴力団と交渉し、結局本土ヤクザは沖縄進出を果たしている。その後、極竜会と山口組の争いが勃発し、抗争は長期化。ダンプによる突っ込みや爆発物の設置、相手の局部をペンチで切るなどということが起きたという。那覇派と小座派の抗争が多発してやっと終結したかと思ったら、今度は本土の山口組との抗争か。沖縄も治安が悪いですね。また大量検挙されることになるでしょう。山口組との抗争も、抗争に関わった幹部146人を含む588名が警察によって検挙される。7割以上の人間が検挙されたことにより、戦闘力を失い、抗争は終焉となった。その後、極竜会と山口組は、兄弟の杯を交わし、対等な関係になろうとするが、またも反発が起こり失敗。沖縄ヤクザはこれまでに幾度とない様々な抗争や内部分裂を行い、現在の極竜会となった。また2018年に関東連合 OB の伊藤理音が極竜会と騒動になったという話は有名である。この騒動の関係者は酒に酔っていてこのレベルなので、もし奴らがシラフだったら理音らは生きて帰れなかったのでは。沖縄の不良は警察や人の目を気にせず、むちゃくちゃにやるから気をつけた方がいい、と発言している。沖縄の不良といえば、極竜会の一強と言えるのだろう。極竜会は、また山口組との抗争が起こると予想されている。今後両組織がどのように動くのか注目だ。極竜会が誕生するまでにこんな抗争があったなんて知らなかった。だけどいざ本土のヤクザが進出してくると分かると、
因縁関係を捨てて一つの組織にまとまるなんて結束力は意外と高いのかも。そしてあの伊藤リオンとの騒動でやっぱり沖縄ヤクザは敵に回しちゃいけないってことがよくわかったよ。沖縄に訪れる機会があったら極竜会に目をつけられないように気をつけなきゃね。最後まで動画を見てくれてありがとう。この動画がいいと思ったら高評価やコメントも忘れないでくれよ。次の動画は何だろう。それはまたのお楽しみ。火曜日以外の8時に動画を配信中。チャンネル登録をしてベルボタンも押しておこう。それではまた明日。